どうもつやです。経済学というのは合理的な判断を各人がするという前提をもとに説明がされています。合理的というのは経済学の場合、会社も個人も経済的な動機で動き、商品の価格を自分のデザインとかそういった感情の部分抜きに用途だけを勘案して購入するということです。そんなわけないですよね。でもそうしないといけないのは、経済学を科学として捉える、まあ、言い換えると数値化して数式をもとに行動パターンを分析する際にノイズとなる部分を排除しないと数式として成り立たないから、合理的でない場合を排除してしまうんです。でも人間は合理的ではないんです。だって感情があるからですね。感情が判断を歪めるんですが、それが人間です。経済もそうした人間が主体となって動かすものですから、そもそも土台となる理論が合理的なものを前提としていること自体おかしいんじゃないのってのが今回紹介する本の趣旨です。その中で言われているのはアニマルスピリッツです。この概念は合理的でない全てのものを指します。私たちは損得感情とそれ以外でも動きます。つまり秩序がないんです。神の見えざる手といって自由にしていくと、市場には混沌が訪れることになります。政府が自由放任を標榜し、アニマルスピリッツのままに市場を委ねた結果、リーマンショックのような混沌を招いてしまうんです。アダム・スミスの理論は正しいとされていますが、それではなぜこのような恐慌や混沌が起こるのかが説明できないんです。もちろんアダム・スミスやケインズはアニマルスピリッツを認識していたと思います。ですが不合理を数式化することは難しく、単純化モデルしていった結果、アニマルスピリッツを無視するということになりました。そもそも前述しました通り、経済学を科学と捉えた場合、その後の経済学も説明できないことを省いていったんですね。なので世界には合理的な人間しかいないということになってしまったわけです。でも人間は合理的ではないわけで、アニマルスピリッツはそんな不合理な人間が経済を動かす際にどういう理由で意思決定をしているのかを解明したものです。アニマルスピリッツは何かというと、合理的ではない人間の行動や成功のことを指しますが、これには5つの側面があると言います。安心、社会に蔓延する経済を活性化し、社会に蔓延すると経済を活性化し、失われるとパニック状態になる。公平さ、欠如すると安心を崩してしまう。腐敗と背信、悪い動機を持つ経済行動で社会に悪影響をもたらす。貨幣錯覚、インフレ、デフレの正しい認識ができなくなる。物語、国民全体が一つの物語を共有すると市場全体を動かす大きな力になる。一つ一つ見ていきましょう。安心とは信頼できるものに対する依存のことです。信頼できる人のアドバイスだったら多少不合理でも従うというものです。経済的な側面から説明すると、社会に安心が蔓延すると人々は根拠のない万能感で合理的な判断や疑念を抑え込み、経済を活性化させます。活性化とは聞こえがいいですが、要はあまり考えないで投機や投資をガンガンするようなことです。例えば格付け会社が格付けを高くしている会社だから安心とか、テレビやネットで偉い人が良いと言っているから安心みたいな感じです。ですがこれが一旦不安な状態になると、人々は合理的な判断ができなくなり、パニック状態に陥ります。不安な状態になるというのは、格付け会社が格付けを下げましたとか、偉い人が実は詐欺師でしたというような信頼を失う出来事が起こった場合のことです。最も安心という状態が合理的であり理性的であるかと言われるとそうでもありません。人々は自分で考えて行動してないからです。誰もがやっているからというような安心を醸成させる心理に依存しているわけで、自己判断しない結果が破綻を招くわけです。公平さというのは良心の大きな要素と言われています。そして面倒なことに、そうした公平さを人に押し付けるんです。経済では公平さは非常に重要です。労働者が受け入れられる賃金水準や消費者が受け入れられる商品価値は公平感に大きく影響されるからです。吹雪の後のシャベルの値上げは許されるかという議論は有名です。要は便乗値上げの善悪ですね。経済学者的にはこれは自然災害に見舞われた後に価格が上昇するに任せることは、軽有な資源を配分するために最善の方法でもあり、不足気味の品物を増産を促すことになるという意味でも重要としています。ですが実際には多くの人々が自然災害に乗じた値上げに対して強い憤りを感じており、そのような世論の声を受けて多くの州で便乗値上げを禁じる法律が制定されるに至っているわけです。経済学的には正しく合理的でもそうではないという実例です。公平性を欠くことで安心という基本的にアニマルスピリッツを崩してしまう可能性があるわけです。腐敗と背信についてですが、ここでいう背信はそれが合法なのか非合法なのか関係ないです。悪い動機を持つ経済行動は全て背信行為とされています。晴れての腐敗や不正が次々現れる現象は、機械の出現だけではなく罰せられる可能性の認識やリスク需要に関わる行動規範の変化に絡んでおり、これらも必ずしも合理的に決まっているわけではないと筆者は言っています。資本主義の本質は利潤の追求です。だから放置すると腐敗と背信だらけになってしまいます。売られる商品は必要とするものではなく、必要と思うものにすり替えられていくんです。なのでいかに必要と思わせるかということに主眼がいってしまうんですね。これの良い例がサブプライムローンの破綻です。
これは低所得者に住宅ローンを組むという商品を売り出したところから始まります。低所得者に住宅ローンを組むなんてことをしても誰も回収できるなんて思わないんですね。ですが低金利を提示し大量の低所得者を囲い込みます。そして組んだローン債権を小口分割し他の金融商品と抱き合わせて証券化して売り出したんです。そしてさらに立ちの悪いことに格付け会社に高い格付けをつけさせることで売るんです。そうすると顧客は安心して証券を買うことになります。ですがもともと資金力のない人に住宅は価格が上がるという想定のもと大量の貸し付けを行ったわけですから住宅の価格が頭打ちになると破綻する代物でした。だから証券会社は頭打ちになる前に売り抜けて儲けようとしたんですね。結果住宅価格は頭打ちに結局なってしまい価値は急速に下落しました。その結果世界中にその被害が拡大しとんでもない状況を作り出してしまう。貨幣錯覚というのは見た目の金額で価値を判断する傾向があるという点です。貨幣は商品の価値を可視化します。例えば100円の皿と100万円の皿があった場合どちらがより価値があるのか分かると思います。ですがインフレが認識できているかと言われると怪しいです。物価が上がったインフレ時では時給が1000円から1200円になったとしたら求人はたくさん来ます。たくさん給料をもらえるからです。ですが物価が下がったデフレの時に時給が1000円から800円になったら求人募集はかなり厳しくなるんです。物価が上がるときは失業率が下がり、物価が下がると失業率が上がるというフィリップスカーブというのがあるんですが、これはインフレと失業率の間にはトレードオフの関係があることを示しています。だから貨幣錯覚を無視した政策だと失業率は上がるということになります。そもそも労働者はインフレでもデフレでも賃金の引き下げは不公平と感じるわけです。経済学者が言うように労働者が賃金で何が買えるかだけを考えるんだったらデフレ時の時に賃金の引き下げを要求するはずなんですけども実際はないです。物語というのは人は物語を核にして帰国するということです。自分の物語として事象を捉えることで無意味なことでも意味のあるようなことに錯覚するんです。そしてこの物語というのは他人の行動やコマーシャルメッセージに大きく影響されます。国民全体が共有する物語は安心や不安の源になるということを実証したのがバブル崩壊です。この時は日本は高度経済成長を体験した人たちが永遠に成長する日本という神話を享受していたためにバブルがいつか終わるということを考えずどんどん投資や投機をしていたんです。その結果バブルが弾け飛んだ後は相場が暴落し続く30年近い不況と不安によって今度は日本は終わった感が蔓延するようになりました。アメリカでは自分はアメリカ人でありショッピングモールやクレジットカードを使って植物的な快楽を求めていいんだという物語が流布しています。政府による貯蓄行動に対する介入政策を正当化する種になっています。アニマルスピリッツで明らかになったことは経済学者の描く最適な行動なんて人間は描けないということです。人間不合理な行動をするということを前提に置いた行動経済学という分野も出てきています。こうしたことを知っているだけでも世の中を生き抜いていく知恵にはなると思います。